2023年買ってよかったアンプ第3位、ボックスの AC4。 これちょっと知り合いに借りてかなり良かったんで探して買いました。かなりね、数がなくって、もともとの個体は結構回路がしょぼくて外れな音が多いらしいですけど、これはなかなか改造なしでこのままめちゃくちゃいいですね。ただちょっと8インチっていうのもあって肺が足りないんですけど、これイコライザーで音量上げてちょっと肺足してあげるとめちゃくちゃボックスの AC30 に近いような音が出るんで、これ結構いいですね。2023年買ってよかったアンプ第2、これですね、ブラウンフェイスディラックス。これちょっと借りてる方なんですけど、全く同じやつ買いました。ボナモスサが実際マーシャルって言ってて、そんなことはないやろうと思って借りたら、めちゃくちゃかっこいい歪みするんですよね。クリーンもハイもあって、まろやかさもある。僕の中でフェンダーアンプの中で最高ですね、これ。3年買ってよかったアンプ第1、これですね、パークアンプ。これは70年ですね、パーク75で 50W のやつですね。これがね、これもめちゃくちゃいいですね。クリーンがね、なんかね、フェンダーのめちゃくちゃいいアンプみたいです。スーパーリバーブほどキンキンせずに使いやすいし、歪みがまたちょっといいですね。マーシャルよりちょっと泥臭いところがいいですね。結構ハードロックみたいなスキッとしたやつも出るし、泥臭いブルースみたいな音も出るんで、これもなかなかいいですね。あー、気持ちいい。クリーントーンがね、気持ちいいですね。ちょっとディレイかけていきます。